い、ということで今回もやっていきたいと思います。とりあえずこの村の住人たちに挨拶をしてこようと思うんだけど、これがタンタンの家か。なるほど。ちょっとなんか、なんていうん、古っぽい家に民家っぽい家に、これはあれなんかな、家の中におるおらんの見分け方は。煙突から煙が出てないのにいる。なんですって。君があれか、バヤシコフか。おぉ。ん？お前初めて見るな。あ、そっか。引っ越してきたのってお前か。なんちて。オイラの名前はバヤシコフってんだ。お前は、アユナ？よろしくな、アユナ。なんちて。ちょっと、語尾がかわいい。なんちて。え、かわいいね、なんか顔。キリッとしとる。え、じゃあさ、このゲーム内での家の中におるおらんな見分け方ってどうなんやろ。煙突から煙は出てないけど、これはあれなんかな、家、窓に明かりを灯っとるってことか。灯ってなかったらこの状態、黒い状態かな。さあ、そしてあと、あ、そっか、君、あ、見てこれ、家のすぐ前、海やん。いいね、君。え、君めっちゃいいね。ね、ミランダの家やろ。あんな場所に家あるんやね。へー。で、ここ誰？ダルマンだ。かわいい家に住んでるじゃねえか。お、どうも、ダルマン。みんな家個性的すぎない？ちょっと。なんか家の中。え、見えないんですけど。なんだ？朝っぱらから死ぬ気の多そうな奴らな。いや、ダルマンには言われたくない。ペリコが言ってた新入りってのはおめえのことかい？俺は朝がこの村で一番苦手なダルマンってもんだ。困った時には行ってきな。寝ぼけてなかったら助けてやるぜ、チユネ。あれやね、家具と重なっとる場合、全然キャラクターの顔が見えないのね。透けてくれないのか。さあ、そして、あとは？あ、やっぱ家のすぐ近くが海っていいですね。いいですね。誰やねんって感じやけど。なんか地形面白いな。でも家ってこの辺だけやったよね、確か。あ。ここ多分行ってない。保つ。お邪魔します。ゴリラだ、ゴリラだ。保つといえばプーさんのイメージだぞ、私は。ああ、君ってもしかして噂のアイナちゃん？えへへ、アイナ村にようこそ、ウヒョ。僕は保つって言うんだよ。一緒に食べ歩きとかできる友達募集中。君もよかったら食べ歩き友達になってね、ウヒョ。めっちゃ食べそうやね。え、てか顔でかくない？ゴリラ系獣人ってこんなんやったっけ？なんか、私が思ってるよりも一回りぐらい顔がでかい気がする。人んち訪ねてめっちゃ悪口言って帰るやつ。住人は、あ、見てこれ坂。あ、そっか、ここから上がってきたじゃねえよ。下がってきたんか。え、なんか面白いな、地形。ちょっと待って、地図。これだけかな。あ、アデレードがおるんか。あとアデレードや。アデレードどこ？ん？え？どこ？え？あ、こっちでミント行かんのか。いや、違うな。え？アデレードどれ？あ、あの左下のやつ。なるほど、なるほど。オッケー。じゃあその左下。なんで一人だけあんな村の外れに住んでるの？どうした、どうした。なんかちょっと、ねえ、村で、ぼっちになっとる魔女かのごとく。かわいい。あ、あなた方らしく引っ越されてきた方ですね。早くお会いしたくて早起きしてよかった、とっても。私はアデレードです。これからどうぞよろしくお願いします。かわいい。ちょ、今のところこのアイナ村のアイドルはアデレードかな。超かわいいです。めちゃくちゃ可愛いです。そして意外と近かった。じゃあこれであと役所、役所役場役場か。
に行って、ことぶきさんにちょっと話してみようか。よいしょ。あ、なに？なんか、起きてた。どうも。はあ、お前さん何者じゃ？いやいや、今日引っ越してきた。憧れの動物を言うてみ。猫さん、ペリカンさん、タヌキさん、カメさん。憧れの動物、猫かな？あの自由な感じ。そうか、なんじゃか胸がキュンと痛むわい。それにしても、お前さんのような孫、わしにおったかの？違うよ、私人間だし。あらやだ、村長。その方は新しく引っ越されてきたアイナさんですよ。ほう。ああ、そういえばそのような話聞いたような、聞いてないような、聞いてください。まあ、ええわい。わしがこのアイナ村の村長、ことぶきじゃ。とりあえず村でイベントがある日は、わしのとこに来るといい。この役場前の広場でお前さんを待っておるぞ。ふえふえふえ。静江さんがいないこの寂しさ。アイナ、村長はいつも見てるよ。ストーカー発言ですかね。怖いです。さあ、それじゃあ、住人みんなへの、おぉ、びっくりした、ダッシュができた。使い方、書き込むボタンで書き込んで、左右のボタンでページを送り、閉じるボタンで終わります。Let's try me. あ、お知らせ、この掲示板はさらにじゃない、村に住む皆さんへ大切なお知らせをするためのものです。まあ、自由にみんなも書き込めるよーっていうやつやね。ちょっと待って、閉じたいんですけど。よし。一応この村それぞれの特徴としては、この地面の形は四角やね。地面の形四角で、村の特産品はオレンジ。え、なんか私オレンジ率高くない？え、オレンジ率めっちゃ高くない？絶対愛媛に住んでること把握しとるわ。あ、でなんかさ、なんやっけ。あのバス停があった関所？あのなんか関所の形もさ、村によって違うみたいなの聞いたんやけど、マジなん？すごくない？え、とりあえず、知らんけど、私の村の関所はこういう感じ。他の村の関所ってどんなのやろ？本当に違うんかな？その辺ちょっとわからんけど、こういう感じやね。なるほど、なるほど。で、他はまあ、家の位置だとか、地形だとかは、まあみんな違うわけよね、バラバラで。あ、屋根の色これいいな。公共事業とかはあるの？あ、そっか、村長じゃないけんないんかな。え、村長じゃないのにさ、勝手に木切り倒したりとかいろいろして大丈夫なもの？村長がしないから代わりに私がいろいろとやっていっていいみたいな感じ？あ、そしてエイブルシスターズ。入れるんかな？あ、でも営業してるのか。いらっしゃい。手作りファッションの店、エイブルシスターズへようこそ。ケイトさんのところがない。ケイトさんのコーナーがないよ。あ、もしかしてまた？またあの、あさみさんと仲良くなっていくところからですか？あ、そしてやっぱり相変わらず、ちょっと待ってね。あさみさんの後ろには、ほら、みんなの仲良さげな姉妹たちの写真が。やっぱ三姉妹で、ん？三姉妹で写っとる？あれ。なんか、ハリネズミ二人と猫一人に見えるんやけど、気のせいかな。はいはい、ご用は何かしら？ここって何？他の誰とも違う個性的なファッションで、自分らしさを表現したい、演出したい。そんな風に思ったことも一度や二度じゃないでしょう。そんなお客さんの夢、うちらが叶えてみせます。可能にします。もっと聞きたい？大丈夫よ。あら、そうなん？また遠慮せんといつでも言えてくださいね。若干狭いんかな？いや、そんなことないか。お、なんか、この布地が置いてる分ちょっと狭いんかな。この布は売ってくれるの？普通に家具的な感じで置いてあるだけ？大きに、またどうぞ。村の中にあるのすごい新鮮だな。アルパカーズはないのか。アルパカさんは 3DS からですか？他ちょっと施設としては、仕立て屋っていうのが今の、エイブルシスターズでいいんかな？お店は？ああ、たぬき商店か。
で、博物館もこの中にあるんや。石章、バス乗り場。博物館にもちょっと行ってみよう。いいよ。博物館、坂の上やったね、今。よいしょ、よいしょ。なるほど、博物館も村の中にあるのか。あとはここに、ふうたくんと、ふうこちゃんが。あれか！あったよー、博物館。あ、カフェ。カフェ最初からあるのか。ぐご。は。あ、申し訳ない。私、夜型のもので、昼間はどうも眠たくて。アイラ博物館へようこそいらっしゃいました。あ、私にご用意ですか？お手伝いできることがあれば何なりとおっしゃってください。ここって何？そうですね。ここは考古学、自然科学、または芸術の観点から見まして、有益であると思われると、物品等の収集、分類展示を主たる目的とした、主たる、主たる。は、私また何か小難しげなことをおしゃべってしまいましたか？いやはや、どうも失礼いたしましたです。はい。もうよしましょうか。んー、もう。あ、そうなんですか。残念。わかりました。またお時間のある時にお願いいたしますです。はい。全体的に 3DS の飛び盛りに比べてみんな、ちょっと顔が大きめなのかな。あ、2階星座。プラネタリウム。ふこちゃんも寝てる。かわいい。むにゃむにゃ。は？目がキラキラ。あ、こんにちは。今ちょっと休憩してたんです。寝たんじゃないですよ。お兄ちゃんと一緒にしないでください。めっちゃ怒っとるやん。かわいい。どういったご用ですか？かわいいね。そんなアイナさんには叶いませんよ。もう名前を知っている。超かわいいんですけど。やっぱいいね、ふうこちゃん。この Wii のやつではあれか、ふうこちゃんのリボンは手に入らないのか。そして、喫茶。鳩の巣？おー、鳩の巣だわ。あ、なるほど、ここにステージがあって、ここにトタケキが来るってことか。あ、クラブ師匠とかはないの。どうも、マスター。え、喋って。お一人様はカウンター席で。あ、なるほど、座れと。コーヒー、一杯200ベルですから。ごめん、私お金一個もないの。そうですか。また今度飲みに来るからね。まだお金私、1ベルも持ってないからね。あ、なんか差し込む光がフクロウや、かわいい。ってことはこれ天井からの光かな？窓なかったもんね、建物のところ。なるほど。こういう感じの施設、そして、まあ、住人さん、メンバーたちが、このアユナ村にはいるということで、ということって、これで全部回ったかな。あとはなんか、たぬき商店でアルバイトをさせてくれるっていう件、次回、ちょっと張り切って、たぬき商店に乗り込んでいこうと思います。はい、ということで、今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければ、チャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は、動画の概要欄に、再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメント、ありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。さ、なんかアルバイトができるらしいけど、それはずっとできるんかな？てか、あれやね。飛び盛りってだってさ、その辺にある果物を拾って売り飛ばしたりとか、魚釣って売り飛ばしたり、なんかちょっとサバイバル要素が強かったけど、町へ行こうよではアルバイトができるのか。あー、なんか、何、開花したの？